参政党静岡県第2区国政改革委員下坂大輔です。はい、今日でですね3日連続の更新ということになっております。私ですね、今国政改革委員なんですけど、静岡県の県連の副会長でもあります。気づいていただいていたみたいな感じなんですけど、僕の役割はですね、参政党の 党員の方をまとめることと思ってます。静岡県いい雰囲気になってきました。はい。で、ですね、神谷代表の役割ですよね。で、今神谷さんって国会議員やりながら、党の代表をやりながら、事務局長をやりながら、これきついと思いますよ。これきついと思います。今日国会の一般質問っていうか国会の質問だったと思うんですけど、やっぱこれから参政党を維持していくためには、やっぱこう役割をね分配しなきゃなんないと思ってます。僕は議員としてですね、神谷代表を助けたいなと思ってます。多分もう本当に辛いと思いますんでね、僕がなんとかできることサポートしていきたいなって思ってます。今でもね、静岡県の県連副会長ということと議員っていう島田市議会議員ということでですね、やってますので、そっちを全力でやっていきたいなと思ってます。今の段階、今の参政党の状態って、成長している段階なんですよね。それは党としても成長で、党員としても成長、している段階なんで、やっぱいろいろそこでこう痛みって出ると思うんですよ。成長痛みたいな感じで出るのかなと思ってます。参政党の人ってこうとにかく毎回言うんですけど、自分のやれることを最大限やる人たちじゃないですか。だから支部と、候補者とかですね、今選挙近い方がいたら、選挙中の方もいるのかな、ぜひですね、党員の方サポートしてあげてほしいなと思います。自分が市議会議員に出た時、本当にですね、その時は無所属で地域の方に押されて出させていただいたんで、もう本当にね、なんかこう一日乗ってくんですけど、選挙カーもうヘロヘロなんですよ。帰ってくると1日目か3日目はきつかったかな。本当にきつかったですね。なんかこうぼーっとしちゃうんですよ。で、事務所着くともう本当何も考えられないみたいな。でもみんなが、いいよ休んでって言ってくれて、なんとかなったんですけど、なのでやれる方は支部の方とかね、議員の人をやれる範囲の全力で最大限お手伝いしてほしいなと思っています。今なんかこう僕らがちょっと気にしちゃってるところあるじゃないですか。なんですか、百田さんと武田先生のことで、保守界ではですよ、保守界っていうか政治の中では参政党がみたいな感じだと思うんですよね。だけど世の中の人ほとんど知らないんで、だからそれを気にしてもね、どう仕方ないし、意味ないんで、それよりは内部はそうなってても、内部はそうなっててもなってないですけどね、武田先生とか神谷さんとか、そういうの分かん、何回も言ってるけど、僕らには分かんないと話なんですよね、どうなのかっていうのは。だから自分のね気持ちに素直に従って、魂に従って、魂の火を、もっと燃えてる火をブワッて燃やしてですね、この日本の改新というかね、日本が良くなるためにですね、皆さんできることを最大限一緒にやっていきたいなと思っております。自分こそが参政党だということをですね、思ってですね、やりきって頑張っていきましょう。本当、世の中の人みんな知らないんで、それよりも参政党を知ってもらう、そして下坂大輔を知ってもらうことの方が僕はね重要だと思うんで、動いてるぞ、本気で動いてるぞっていうところをですね、見てもらいたいなって自分はね思っています。あとですね、YouTube 見ていただいて本当にありがとうございます。グッドボタンとチャンネル登録とコメントお願いします。ちょっと違うよでもいいんですよ。なんか結構ネガティブというか、反応がやっぱあるんですね。皆さん、やっぱ、気づきましたとか、気づくことができましたとか、そうですよねってすごいありがたいコメントある反面、カルトだとか、スピリチュアルだみたいなことあるんですけど、ああ、そうなんだって、どこがスピリチュアルだったのかなと思いながら、考えるんですけどね。もう、皆さんの、ご意見、参考にしたいし、
大切かな、そういう反対の意見聞くのも大切かなって言うと反対の意見来ちゃいます？あんま来ない方がいいんですけど、なんで見てますよ、僕全部見てます。ああそうなんか、そういう風に捉えるんだなと思いながら、そうなんだって思いながら、そういう見方もあるよね。で、でも言ってる、僕が言ってることって誰も批判してないし、なんだろう、どれがダメだとかいいとかいう話じゃなくて、みんな多分こう批判してる賛成党とか、アンチとかいても批判してる人いるじゃないですか。でもその人たちもね、結局ね、自分の魂に火が入ってると思うんですよ。だって世の中のほとんどが賛成党知らないんですよ。世の中のほとんど賛成党知らないのに、賛成党を知ってるってことは、もしくは詐欺坂大輔を知ってるってことはですよ、世の中ちょっとおかしいなと、日本おかしいなと、このままじゃまずいなと思ってるけど、ん？賛成党怪しいぞみたいな、その隙を見つけに来てると、ほら言ったじゃんみたいなことを言いたいのかなと思うんですけど、賛成党を知ってる時点で今のままじゃこの日本ダメだと思ってると思うんですよ。でもなんか自分的に賛成党に納得いかないから、怪しいよねとかおかしいよねとか言っているだけで、やっぱその方も今のまんまじゃこの日本ダメになると思ってくれている僕は仲間だと思うんで、で、一個言うとね、もうダメな人はダメじゃないですか、賛成党って。だから、もうそれでダメならしょうがなくないって僕は思ってます。もうね、賛成党いいよって僕が言ってもその人はダメですし、どっちでもいいかなって思ってます。まあなので、みんなでね、少しでもこう、日本が変わっていくようにみんなで変えたい、僕は。とで、もしですよ、もしですけど、もう賛成党嫌だと、もう信じられない、もうおかしい、嫌だって言うんだったら、詐欺坂大輔個人を応援してもらったらありがたいなと思っております。はい、賛成党は無理だけど、こいつちょっとまあ面白いよなとかいう感じで応援してくれたら嬉しいかなみたいなね、と思いますので、そういう方も含めてですね、全員、日本全員で変えていきましょう。そして、世の中もう一回言いますけど、ほとんどの人知らないんで気にせず活動しましょう。一緒によろしくお願いします。頑張りましょう。日本変えるぞ。